新聞の片隅にポツンと小さく出ていました。あなたのリサイタルの記事です。もう一年経ったのですね。私のために作ってくれたと今も信じてる、あの歌を。あなたと初めて出会ったのは坂の途中の小さな店。あなたはいつも歌っていた。安いギターをいたわるように私にとっては思い出な